中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ50号さん人に髪型寄せると流行るね。タヌキ51号さんスターマインをプレゼントしました。匿名イベント盛り上げ対さん10倍フローズンカクテルを3個プレゼントしました。タヌキ43号さんおかめ納豆みたいな髪型でお願いしますってお願いしたのか。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ34号さんネイビー最強。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ55号さんマリオがレンタカーでリスナー完全放置して運転モードなしで完全爆睡新配信大変悪質なのでマリオ枠で無言で運営に報告お願いします。タヌキ17号さん吉江のグラビア写真をプレゼントしました。タヌキ32号さんウキウキだな。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ59号さん暗黒ルール連投はブロックしろ。ドラえもんさん暑い中しんどかった仕事。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ61号さんうるせえええええ。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。タヌキ54号さん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。
紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき12号さん、うるさい。たぬき65号さん、パーティー派ダメよ。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき59号さん、おいつもりやめろよ、わら。たぬき2号さん、よしえの母乳をプレゼントしました。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。6033信号もほっとくから悪い。たぬき60号さん、読み上げ切るか連投ブロックして。たぬき9号さん、吐きそうな顔、吐きそうな顔、吐きそうな顔。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき9号さん、苦しんで吐いている顔、苦しんで吐いている顔、苦しんで吐いている顔。たぬき9号さん、苦しんで吐いている顔、苦しんで吐いている顔、苦しんで吐いている顔。たぬき9号さん、吐きそうな顔、吐きそうな顔、吐きそうな顔。たぬき9号さん、吐きそうな顔、吐きそうな顔、吐きそうな顔。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。たぬき36号さん、敗北ハゲ。野菜さん、ネイビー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 。野菜さん、ネイビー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 。6033よそは即風呂だろな。たぬき54号さん、紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。紙吹雪の中でもう行くとこもないし、戻るか。
もうちょい行くか。ちなみに天ざるそば食ってきたのは俺ここです。この右のところ、これ結構高いんだけどね。ここで食べてきた。まあ高いっつってもそんなアホみたいに高くはないですけど、なんか普通のところのプラス数百円取るぐらいのところ。
やばお腹いっぱい食べたから眠くなってくるなこれ。戻るかもう。戻るか。眠くなってくるし戻るか。これかも。眠くなってきちゃう。もう行くとこないし。
短いドライブだった。短いドライブだったぜ。ワンちゃん欲しいな。ワンちゃんすげえでかいゴールデンレトリバーとか欲しい。ああなんてことだ。ゴールデンレトリバー欲しい。でかい。でかいゴールデンレトリバーを買ってえなこって名前つけて友達になりたい。めちゃくちゃでかいゴールデンレトリバーとか買ってきたら吉田さんブチ切れるだろうな。本当に切れるなんてもんじゃないと思う。いきなり買ってきたとかっつったら。ブチ切れるなんてレベルじゃないと思う。花火飛んだ。マジっすか。あ、ほんとだ。来てた。アダッサアイス1個、花火1個、セキョウセキョウセキョウ、ウィンドウズ、ベルゲイツ、ソフトバンク、サンマス、アダッサ、ありがとうございます。あー、遠く見ること10個、あ、10個、やったー、有料の10個です。アダッサ、どうしよう、もう家入るか。ザザサイダーとかあのままだよ。これ電波悪くなるんだよね。暑い。エアコン。あ、暑い。死んじゃう。暑い。もうやることないよ。どうしたらいいんだろう。やることがない。ダメだ。踊ってみた。いやもう俺ってさ、しかもさ、踊るのもちょっと踊っただけですげえ疲れるしさ、もうダメだ俺。もういろいろとダメ。もうなんか年取ってね、もう若い時の体力もないし、若い時みたいに動けないし、もう何もかも終わったよ俺は。もう
何もかも積んだ全ての体力もそうだし、もういろんなことがそう、ネタもないし、も職歴もないし、もう終わったよ、俺の人生もう終わりだ、なんもないよもう、うん、あるのはもうね、リボ払いだけですよ、ほんと。あるのはリボだけ、もう終わった、ほんとに詰んだ。だめだ、もうやることもネタもない、体力もない、もうダメだ、もう終わるかこの枠で、もうダメだ、詰んだ、ほんとどうしよう、もう YouTube でも見よう、 YouTube でも見ても、映画でも見るかな、映画なんか面白い映画ないかな、なんか嫌なことあってもさ、映画見てる時だけはなんか気が紛れるんだよね、映画の世界、映画ってだいたい 2,3 時間ぐらいじゃないですか、 2,3 時間ぐらいとかは嫌なことがあってもなんかその映画のね世界に入り込んで、なんかちょっとだけだけど紛れる、面白そうな映画でもなんかネットで検索してなんか見ようかな、気紛らすために、もうダメ、本当にダメ、もう終わった、俺詰んだ、あの人生も終了、今までいろんなねチャンスはあったんだ、いろいろ考え遡ればね、でも全部チャンスを棒に振ってきたんだよ俺は、もう残ったのはね、リボ払いと、あとは衰えた肉体のみですよ、あとネタも何もなくなったよ、他何もない、でも、ね、もう終わりはとりあえず、まあ、また夜やるか分かんない、もう寝ちゃうかもしんない、もうネットサーフィンして面白い映画でもなんか検索してみよう、なんか面白そうな映画検索してあったら見よう、夜ご飯はもう食べたかな、まあ、今日一日一食しか食べないけど、さっき天ざるそばとね、あともつ煮を食べてきました、お店行ってこの配信始める前に、天ざるそば、それ今日一日一食それしか食べてないけど、天ざるそばの大盛りとあともつ煮を単品で頼んで食べてきた。いやでも気分が落ちちゃうからさ、もうさ、家だとなんか弁当ばっか出されるし、スーパーとかの、もうだからもう気分的にさ、もうなんか外食でもしようと思って今日、うん、ということで終わるか、とりあえず、モンちゃんと遊べって、あんなさ頭のイカれた女と遊んで何になるんだよ、もう言っちゃあるけど、あいつもだいぶ頭おかしいからね、申し訳ないけど、あいつなんかさ、多分初見では一見まともそうに見えるかもしれないけど、深く関われば、あこいつおかしいなっていうのがもうだんだん気づいてくるから、でもう深く関われば関るほども確信につながるから、あこいつやべえやつじゃんっていうのということで、お疲れ様です。